はい、ミスターデフです。今日もまた、これやっていきたいと思います。先日、エドロフとジムシをホリホリしてたところ、エドロフが2人出て、明石も出て、秋津丸も出ましたね。いやー、ついてるついてる。ついてるのかな？では、そうですね、E4 のラスダンをやっていきたいと思いますかね。編成はこんな感じ。トネ地区が3式 WG42 の直地が攻撃型になってますね。で、あとは、双竜、大砲、城郭、あ、じゃあ、髄郭。この97式艦爆を装備することにより、どうやら、極地を攻撃する場合、1.4倍だか1.3倍だか、火力が跳ね上がるらしいので、装備した方がいいらしいです。で、あとは、ローちゃん。高級修理、ダメコン。ダメコン必須ですね、このマップ。で、あとは、道中支援ですね。道中支援は普通に、戦艦に、軽空母に、駆逐艦にがいいですかね。命中率重視がいいかね、これは。お呼びでしょうか。はい、じゃあ、いらっしゃい。間違えないでね。こっちじゃないよ。前衛支援ですからね。ボいスけそはうですもう、ね。爆撃機で、何とでもなります。問題は道中。いかにして、潜水艦を大破させ作ない戦か。計画概要をご説明します。んで、防空、はい、こんな感じ。爆撃機は、烈風1個積んだ方がいいかね。2番目は、全爆撃。拡張作戦、では、ラ第ス4ダン行作きま戦し海域、ょう。作戦用拡張作戦、ちゃんとこうで第4すね。作はい。戦海域、作戦要項です。基地航空隊との共同作戦が可能です。平水付けは艇たちも大重丈夫要でね。はない気がするはい、けど、出まあ、撃で余裕す。があればやった方がいいかね。爆撃機はボス全部集中で、あとは道中大破しないことを祈るだけ。おおよそ一番の問題はこの A マスと C マスですかね。特に C マスが鬼畜。二次元です。応戦始めますね。あ、制空値ね、333ぐらいかな、この編成だと。そこまで必行くよ。要はないん二だ航け海ど、攻撃隊発艦始め。道中に、なんだっけ、アトランタが潜んでますから、爆撃機、小さいスロッ近トに積んでない。も、始め。まあ、撃ち落とされて、防機消費が無駄に跳ね上がるっていう感じかね。なので、それだったらもう、戦闘機積んで、制空値を上げて、これ防が機消大砲費の、を抑えた方がそしいいてかなという感じで私すかたち機ね。動部隊の本当の力。二次元です。応戦始めますね。こいつだよ、こいつ。そうね。この赤いやつ。大物を狙っていきましょう。来んなよ。
ああ、一番の難関。私が強い理由？守りたい人がいるからよ。一番の難関します。と思ったらこっちでしたね。余裕ですね。道中支援来てくれ。二次元です。応戦始めますね。そうね、大物を狙っていきましょう。あ、でダメコン、予備がない、それと使いたくないっていう人は大破したら撤退してくださいね。ひビスマルク姉さん、あ、来てくれない。行かないけど、ロウちゃん頑張るって。昇格ね、やるよ。ガッシュ風上、オーケー、グーッ。攻撃隊発艦始め。その間もらった。姉さんも頑張ってるかな。そろそろ反撃よ。全艦これだったら生きるでしょう。やるわ。第601航空隊発艦始め。姉さんも頑張ってるかな。撃ちます。基準地球でしたね。よし、見てか、これが新しい五光線の本当の力よ。地球がもう24スロット以下だったら爆撃全部撃ち落としちゃうぐらいの勢いですから、まあ、無駄に爆撃積んでも意味がないと思います。で、ここは和系人。二次元です。応戦始めますね。いくよ。二光線攻撃隊発艦始め。やだやだやだ。わあ、特に事故ることはないですね。私が強い理由？守りたい人がいるからよ。はい、難関その3、いきます。ここにつ多球全艦が2次元です。光線2個くらい出てくるので、しかも単獣人で怖い。事故りやすい。そうね、大物を狙っていきましょう。もう開幕で沈めることはできるんですけどね。お、来てくれた。お、これはいいかな。さあ行きます。そう、道中支援が来てくれれば問題ない。無期限です。応戦始めますね。この時のために。来てくれない時が怖い。さあ、あとは反光線を引かなければ。よし、見てか、普通に新しい五光線の楽勝だと思いますね。随格には幸運の女神がついていてくれるんだから。ラス弾といってもボスの取り巻き全然弱いから。第2ステージとか第3ステージより断然ちょろい気がしますね。ここの問題はやはり道中。お、ロードが長いぞ。懲りない子たち。
こなんだったっけな、多分和球だった気がする、これと一緒。なんで表示されないのかはちょっとわからない。いいでしょう。どや行くよ、二光線爆撃強え強え。どう狙うの、まあいいや。その勘もらった。姉さんも頑張ってるかな。打ちます。あ、やっと表示された。さあ始めるわ。本当にアウトレンジしてあげるんだから。攻撃、しかもこのボスね、潜水艦しか攻撃できないから。打ちます。いいでしょう。その勘もらった。いいでしょう。やるわ。たまに全機撃ち落として、丸裸になっちゃいますからね。攻撃すらできない。当ててきますね。この時のためにカタパルトは整備したのじゃ。一度帰りたい。誰かこの戦艦を潰してください。やるわ。攻撃が裂かれるのは好ましくない。あう。攻撃隊発艦始め。突撃します。トネ姉さん見て。いけるはずなんだけど、たまにスカるからね。スカった、よくない。おう、そいつじゃない。なんてことしやがる。はい、第2戦突入ですね。我が輩がいる以上当然の勝利じゃ。ちくまのやつより少しお姉さんなのだからな。私は、ん、なんだって、艦隊決戦用の報告です。艦隊遠征を持ってこいだって。母校に帰投しました。大変お疲れ様でした。できなくはないだろうけど。あら嬉しい。はい、直ちに再出撃か。あ、補給ありがとうございます。あ、やってみるか。よし、たまには長いお風呂に入ります。舞鶴の温泉また行きたいな。ごめんなさい、ちょっとお化粧直します。前使っちゃおう。そうじゃ、整備は大切じゃな。ダメコンちゃんと積んでますね。寝不足なわけではないぞ、はい、いやいいや、遠征してるのめんどくさいわ。いけそうですね。いけるといいな。作戦計画概要をご説明します。今のはちょっと運が悪かっただけな気がする。拡張作戦第4作戦海域、作戦要項です。水艇たちも大丈夫ね。はい、出撃です。さあゴーゴです。応戦始めますね。行くよ、
とりわけここは軽巡さえぶっ潰せれば大丈夫なはず。あ、これはダメなパターンですかね。右弦です。応戦始めます、ね。まあなんとかなるそう。やるよ。監視風上。その回撃もらった。発艦始め。さあやるわ。第601航空隊。そろそろ発艦始め。全艦載機発進。たまにこのマップは疲れることがあるからね。第一機動艦隊、第二航空戦隊の栄光、揺るぎません。ここですら大破撤退っていうことがありますからね。ケージャン、はい、おケージン。右舷です。応戦、始めますね。そうね、大物を狙っていきましょう。私が強い理由？守りたい人がいるからよ。さすがカンコレ。そしてまた喋ることがなくなってしまった。右舷です。中心来い。始めますね。そうね、大物を狙っていきましょう。来ない。あー、クソが。やられちゃった。まだ大丈夫だ。発見。さあ行きます。帰りたい。こいつら全員大破撤退要員であるからね。攻撃隊前期発艦。あー、はいはい。右舷です。この時のためにカタパルトは整備したのじゃ。第一次攻撃隊前期発艦。対空見張りの弦としてよろしくね。右舷です。応戦始めますね。あれ、道中支援送ったんだっけ、ボス支援送ったんだっけ、どっちだったっけ。よし、見たか。これが新しい五光線の本当の力。たまに覚えてない。でも進んじゃう。だってダメコン積んでるから。ダメコン積んでたかどうかはちゃんと覚えてる。だけど道中支援か決戦支援だったかは覚えてない。始めますね。そうね、大物を狙っていきましょう。そう、可能マスたまに330超える編成できますね。私が強い理由、380ぐらい低空値がないと確保はできないことがありますね。まあ特に大破撤退とかほぼありえないので大丈夫だと思うんだけど。
はい、第2難関。戦艦が2周出てくる。始めますね。おぬじや。行くよ。二光線攻撃隊発艦始め。最終形態だともう一個固定なのかな。やっぱ道中支援じゃねえかよ。お前らどこ行った。集結お願いします。突撃します。お姉さんやおいげんさんのようにはいかないけど、どうちゃん頑張るって。姉さんも頑張ってるかな。撃ちます。この時のためにカタパルトは整備したのじゃ。提督、どう？これが大砲の、そして私たち機動部隊の本当の力なんです。初春ダメコン積んでますね。はい、積んでます。ボスたどり着ければもうダメコンは絶対発動すると思ってくださいね。まあ丸裸にできれば発動しないことはあるけど、ほぼないですね。そういう場合は烈風、最初のここで烈風2つと第2陣で烈風1個積んでればなることもある。行くよ。雲行きが良くないですね。ここであと3つぐらい潰せればいいんだけど。敵艦発見。さあ行きます。やっぱ艦隊決戦支援いるのかな。これは始めるわ。本当にアウトレンジしてあげるんだから。攻撃隊、はい、心臓に悪い。積んでてよかった。ダメコン、この時のためにカタパルトは。あ、自分はダメコンとか DMM ポイントで買わないですね。これはもうイベントとかクエストでもらったやつを消費してますね。やるよ。監視風上、攻撃隊発艦始め。この時のためにカタパルトは整備したのじゃ。二次元です。おうさん、始めますね。第6番の航空隊、丸裸か。よろしくね。あとはボコボコにするだけだ。ういとりわけ400くらいまでいけば野戦でもほぼ確実に倒せるはずなんだけどね。たまに2人とも完全にスカっちゃうことがあるんだよね。野戦突入！突撃します。トネ姉さん、見てて。さあ、さあ。いい水準のみんな。Good。お、やった。よろしくね。ああ。静かな時代で、きっと。おめでとうございます。作戦成功です。やったね。よし、見てか。MVP どう見ても本当の力よ。ちくまですけど。髄核には幸運の女神がついていてくれるんだから。はいはい。こんにちは。君3人目だね。軽巡洋艦。このボスで大一今日出まくりですね。
さあ、残るは E5 ですね。掘ることもないし、あとは全部オールハードでクリア目指すのみですかね。次の作戦海域の攻作戦完了のご報告です。あら、嬉しい。帰って呼吸までが、はい、直ちに再出撃可能です。遠足ですからね。はい、ズルの温泉ではご視聴いただきありがとうございました。またね。連れて行ってほしいかもって。